野島 T リーグ3年目ラブオール。そこで流れが変わりそうな、はい、感じはしますので、そういったところですよね。あとパートナーとのコミュニケーションですよね、はい、ファイナルゲーム6オールからスタートします。ここで浜本選手サービス、赤井選手レシーブですね、はい、赤井選手のレシーブ、そして長崎選手の3球目どういった、はい、形でいくかですね。向こう側が木下ペア、手前が西瀬ペア、いやいいサーブでした。ハーフバウンド台から出るか出ないかのサーブで、思わずこの赤井がラケットを台の角にぶつけてしまいました。そうですね、長さが良かったですね、そしてストレートをつきました。8-6です。いいですね、長崎選手が赤井選手のいる方にストレートに持ってきました。はい、第一ゲームと同じ組み合わせです。セブンエイトです。攻めました日本生命レッドエール、今シーズン7勝、そしてわずかに1敗のペア。一方木下のペアも今シーズン3勝0敗。ここで長崎選手はチキータをするか、先ほどのようにフォア前ストップするかですね、まあ、チキータでいきそうな気がしますよね、はい、そうですね、台から距離を取りました。9-7です。少し長めのサービスをバックで対応しましたね。やはりチキータさせないように赤井選手も長いサービ、長めのサービス出しました。9-7です。長いツッツキを送る。ラリーを制しました9-8です。ラリーの中で台から下がってしまうと木下ベールは苦しいので、はい、しっかり台につくことですし、また日本生命ペアは強気なプレーを今も見せてますよね。長崎のサーブ、前田のレシーブです。9オールです。ループドライブに対してのブロックからポイント。浜本選手が少しループのドライブになったことによって長崎選手の足も止まってしまいましたね。なるほど、ダブルスはパートナーが打ったボールを今度は自分が打つことになりますから、はい、そうですね、合わせないといけないので、さあ9オールです。前田のサーブ、巻き込みサーブ、サービスエースです。ここでサービスエースです。前田少し巻き込みのようなボールの外側へて、そうですね、応答するサービス、いいサービスでした。マッチポイントです。厳しいコース、いやー厳しいコースでした。よく追いつきました。10オールです。ベースになります。いや森本さん、はい、白熱のラリーでした。そうですね、お互いにコースをついて、最後の長崎選手のボールもですね、コース厳しかったですね。いやここまで来たら本当気持ちですね、はい、強気な気持ちですね。ここからは勝利のために2点差をつけなければなりません。よく長崎が回り込んでのドライブ、前田も耐えたんですが、はい、逆転でマッチポイント。落ち着いて浜本選手も同じコースにつきました。11点です。第1マッチから大接戦、追いつきました11オール。今勝負に行ったんですよね、長崎選手もストレートに持ってたんですけれども、チキータ、いや気持ちが入った前田選手のプレーですね、ナイスボールでした。プレイ話をしています日本生命のペア、プレイの声もかかりました。
赤江の強打、このガッツポーズ、声が出ました。2回目のマッチポイント。よく打ちましたね。そうですね、赤井選手が競った場面でも強気にフォアドライブするんですよね。ここもフォアドライブ、ストレートを突く。長崎もよく回転量のあるドライブをかけました。トゥールボールです。最後ナイスボールですね、長崎選手。ミドルに突かれたボール、苦しい体勢ですけれども、はい、しっかり回転をかけることができましたので、いや流れがどちらに行くかまだまだわからないですよね。わからないですね。あ、ここで、ここでタイムですか。日本生命、まあ確かにちょっと前田と赤井も一歩一歩今話をしてましたから、そうですね、迷ってる部分があったと思いますし、まだ日本生命ベンチがタイムアウト取ってなかったので、はい、まあ、ここで村上総監督が思い切ってタイムアウトを取りましたね。ラリー的にはですね、本当互角だと思いますので、あとサーブレシーブ3球目4球目といった打ち合わせですよねを今ベンチでしていると思います。日本代表女子を2度のメダルに導いた名将、村上靖和総監督。今日のエルフィーがサポーターたちの声援をボードに持って応援しています。日本生命心強いですよね、たくさんのサポーターを背に頑張れてますよね、はい、今年いっぱいはリモートマッチ無観客で行われますが、来月からは観客、ファンやサポーターの拍手のもとゲームが行われます。さあタイムアウトが明けました。トゥエルボール落ち着をします両チーム。さあ浜本のサーブ、マイコのサーブ、3球目攻撃、丸本さんよく攻めましたね、はい、攻めましたね、赤井選手も少し逆チキータをするか迷ったと思うんですよね、はい、そしてツッツキになってしまったので3球目打たれてしまいました。こちらも2回目のマッチポイントです。30-12、ネットを越えませんでした。木下のペアが勝ちました。長崎の笑顔。14対12でした。大接戦でしたね、はい、最後の最後はもう本当に互角だったと思いますね。ゲームカウント2対1、木下アビエル神奈川の長崎浜本ペアが日本生命前田赤江ペアに勝ちました。